明智さん？ちょうど一緒にいたからさ。死人の次はパレスか。面白いね。明智さん、パレス知ってるんですか？彼と同じ力を持ってるって言ったらわかる？そうなんですか？じゃあ明智さんって。言っておくけど、僕は怪盗団じゃないよ。でも今の会話で察しがつくってことは、吉沢さんもってことになるね。あの、はい、使えるんですペルソナ。私も怪盗団ではないんですけど、前に先輩たちとこのパレスに入ってしまったことがあって。これどういうことなんでしょう。出かけた帰りに寄ってみたらああなってて。騒ぎになってないってことは、他の人間には見えてないのかもしれないね。もしくは見えているのに反応していないか。そうなんです。通りがかった人に聞いても特に気にしてないみたいで。あれこれ考えるより動いてみた方がいいかもね。パレスに入るってことですか？現実にパレスが現れたって言っても、見えるようになったのはこのパレスだけだ。もちろん確証はないけど、この異常事態と関連する可能性は高い。だったら入ってみるのが早いと思わない？まあ入る手段が残ってればだけど。これ、消えたと思ってたけど、こいつも復活してるみたいだね。私何もあります。履歴はある？履歴どうやれば。あ、一件だけ残ってます。でもこれ、名前の箇所が不自然に塗りつぶされてるね。このパレスの主はこんな小細工まで可能なのか。これパレスには入れないんでしょうか？履歴はあるからね、侵入は可能なんじゃないかな。もしパレスに行くなら私も連れて行ってくれませんか？前に行った時から気になってることがあるんです。足手まといにはなりませんから。君はどうする？決まりですね。じゃあ行くよ。改めて見ると不思議な場所ですね。この建物何なんでしょう。ここの主がさっきの場所をどう思ってるか次第だね。ま、進んでいけばわかるよ。そうなんですね。ところで、そのどうかした？いえ、なんというか。本来？ああ、これのこと。吉沢さんはともかく、君の前で今さら清廉な探偵王子を演じる必要もないだろう。おしゃべりは終わりだ。行くよ。ああ、これのこと。吉沢さんはともかく、君の前で今さら清廉な探偵王子を演じる必要もないだろう。おしゃべりは終わりだ。行くよ。シャドウの発言も主の思想のヒントだ。随分カルト的なことを言い出すんだね。悪いけど通してもらうよ。雑魚の相手してる暇ないんだ。なぜ自ら痛みへ向かう？なぜ自ら苦しみに触れるのだ？吉沢さん、行けるね？ええ、いつでも。バラバラなのも面倒だ。情報支援は僕がやる。
雑魚がわらわらと。いいだろう、血祭りだ。久しぶりだな、血が騒ぐよ本当にね。明智さん、さあ片付けるぞ。はい。俺の恐ろしさを味わえ。あ、なんだこの野郎。全てダウンか。そのまま蹴散らしちまえ。お仕置きの時間。殴れ、きれいに殺せ。効果は先に立たず。一歩前進だ。片付いたか。即席で組んだ割に上出来だったね。あ、吉沢さん。あ、はい。さっきのシャドウ研究って言ってましたね。それに痛みとか救済とも言ってたね。何にせよまともな人間でもなさそうだ。ん、ここの見取り図みたいだね。もらっておこう。あの、私明智さんとそこまでお話ししたことないんですけど、普段からああいう方なんですか？いろいろ容赦ないというか。そうなんですね。いつまでも喋ってないで進んだ方がいいんじゃないかな。容赦のない明智とでよければだけど。聞こえてましたね。というか、この声、あれ、嘘。すぐ来てくれるからな、お母さんもおばあちゃんも。もちろんあの子もだよ。落ち着いたらきっと来てくれるから。どうして、どうして、あ、お父さん。今の映像、吉沢さんのお父さんだよね。それに亡くなってたのは、あ、スミレ、妹のスミレです。先輩にも話しましたよね、亡くなった家族がいるって。なんであんな映像が。すみません、私最近変なんです。何か思い出さなきゃいけないような、思い出しちゃいけないような。吉沢さん動ける？とにかく今は先へ進もう。大丈夫です、行きましょう。ねえ、君が吉沢さんと知り合ったのっていつからだっけ？そうか、とにかく行こうか、先は長そうだ。広いですね。ここは何の部屋でしょう。辛そうだね、大丈夫？問題ないです。さっきの映像が頭から離れなくて。スミレさんの映像のこと？
そうです。進みましょう。なんであんな映像を見せたのか確かめなきゃ。それは間違いだ。痛みを求めるな。この先には悲劇のみが待つ。ふん、新手だね。痛みとか悲劇とか、あなたたちの主は何者なんですか？私の何を知ってるって言うんです？教えないのなら押しております。私は先走りすぎだ。落ち着け。すみません。行くぞ、合わせろ。主の慈悲を拒む者ならば見るがいい。今度は何を？お聞きください、この大歓声。新体操界のニューヒロイン誕生に割れんばかりの大歓声です。え、ありがとうございます。結果を残せて嬉しいです。の枠を大きく超えた演技、素晴らしかったです。もうすぐ高校に進学されますが、新体操の方は？もちろん続けます。新体操で世界を取るのが夢ですから。ありがとうございます。最後にこのお気持ちを誰に伝えたいですか？妹です。この会場
これ…いた!スミレ!スミレ、お姉ちゃんやったよ!世界を取るのは、私たち姉妹二人の夢なんです。やめて…吉沢さん、君は分かってくれたかな。男か。これ以上進んでも心を引き裂く結末が待っているだけだよ。おとなしく今ある現実に帰ってもらえないかな。心を裂く結末、何を言ってるか分かりませんし、帰るつもりもありません。彼女の言う通り、僕たちもおとなしく帰る気なんてない。こそこそ警告なんてしてないで直接出てきたらどうです？わかった。下に降りてきてくれ。僕もそこへ向かう。ずいぶん素直に乗ってきたね。ようやく主のお目見えかな。気遣いありがとうございます。でも全然平気です。行きましょう。吉沢かすみね。主のお目見えかな。お気遣いありがとうございます。でも全然平気です。行きましょう。吉沢かすみね。マルキ先生がパレスの主なんですか？パレス？歪んだ欲望が形になった場所のこと。その欲望の主があなたなのかってことですよ。ああ、君たちの言い方に習うならそうだね。僕がパレスの主だけど、僕の場合、君たちの知るものとは少し異なるようだけどね。外の異常事態にもあなたが関わってると思っていいんですね。そうだね。僕の作った現実、気に入ってくれたかな？現実を作った？そうだよ。信じられないと思うけど、僕は人々が願う現実を叶える力を得たんだ。それは本当に君の真意かい？元の現実は理不尽で残酷だよ。現に吉沢さんも忘れていた過去に触れるたびに苦しんでる。過去？丸木先生、過去って何なんですか？私に何があったんですか？分かった。本当はさっきまでの警告で済めばよかったんだけど、望むなら一度思い出してほしい、君が何者なのかを。そして君たちにも知ってほしいんだ。知った上で選んでくれないか。無慈悲な現実と僕の現実、そのいずれかを。具合悪い？そんなんじゃない。なんで私ダメなんだろう。今日も失敗ばっかだったし。急に背が伸びて視点が変わったからだって。すぐ慣れるよ。ほら、もう私と変わんないよ。同じくらい練習してるんだけど、優勝するのはいつも霞だけ。私全然追いつけない。それはね、私の方がお姉ちゃんだからです。同級生兄弟じゃん。
マジに返さないでよ。二人で世界を取るんだよ、私たちの夢。霞には、私の気持ちなんかわかんないよ。え？かすみに、かすみみたいに、私もなれたらよかったのに。ちょっと待ってよ！みんなが望んでいるのは、かすみ。前見て！危ないよ！ねえ、てば！世界を狙える、強いかすみ。待って、止まってよ、スミレ。スミレ！私は思い出したみたいだね。そうだ、私かすみ、違うんです。私はかすみじゃない。吉沢かすみなんて女性はもう死んでる。去年の春、囚人学園に入学する前、練習の帰り、さっきの通りで、かすみはよそ見してた私を車からかばって、私はかすみにかばわれた。かすみの夢も人生も奪った。妹の吉沢すみれ。続きは僕が話すよ、当事者だからね。彼女の本当の名前は、かすみさんの妹、吉沢すみれだけれど、これまで彼女は自分を吉沢かすみ、亡くなったお姉さんだと認知していた。もちろん本人の認知が変わっただけだから、他の人から見れば彼女はスミレさんのままだ。どういうわけか例外もあったみたいだけどね。君が彼女をかすみさんだと思うような出来事でもあったのかな。君は知らなかったようだけど、彼女は最初から吉沢すみれだよ。なのにさっきの映像を見たとき、彼女は自分を吉沢かすみだと名乗った。この状況でそんなおかしな発言をするんだ。一瞬彼女がこのパレスの主かとも疑ったけど。かすみが死んだ後、囚人学園に入るより前に、私丸木先生にカウンセリングをしてもらったんです。その時先生に言いました。かすみがもういなくて、あの子が夢を叶えられないなら、私がかすみになって代わりに夢を叶えたいって。それで彼女のためを思って認知に干渉したと。そうだよ、僕には当時から局地的にだけど彼女の願いを実現する力があったからね。考えてみてくれないか。自分をかばった姉が亡くなって、自分だけが助かってしまったスミレさん、彼女の罪悪感や心の傷を一体誰が癒せるって言うんだい。スミレさんがかすみさんになることで罪の意識を忘れて前向きに生きられるなら、僕はその現実こそが
彼女の幸せだと思うんだよ。そういう建前はもういい。お前は自分の研究の価値を認めさせるために彼女を利用しただけだろうが。君の目にはそう映ってしまうんだね。残念だよ。もちろん僕はこの認知科学の研究を世間に認めてもらいたかった。でもそれは吉沢さんのような思いをする世界の人々をみんな救うためなんだ。僕の研究はその人が望んだ願いを現実にする。そして研究は今まさに実証されている。これでもう誰も理不尽で無慈悲な現実に苦しむことはなくなるんだ。このパレスは主の欲望が形として現れる場所だったね。僕の研究で苦しんでいる人たちを救いたい。言うならばそれが僕の欲望かな。馬鹿げてる。そうかもね。それでも僕は本気で元の現実を変えるつもりだ。彼女が霞になることで救われたように苦しんでいる人々を救うよ。それが僕の使命なんだ。この世界はその役目を僕に託したんだよ。残酷な事実は消え、幸せな認知の中で人々は生きる。それが救いでなくて何だって言うんだい。その洗脳じみた言動を信じてあなたの手のひらで生きていけと。正直言ってヘドが出るね。それが明智君の答えか。でも他の人はどうかな。吉沢さん、改めて聞くよ。君が望む現実はどっちだい。え、君が望むならこのままスミレとして生きる道を選べばいい。でも霞として生きることを望むなら僕は再びそれを叶えてあげられるんだ。マルキ先生、私は無理だよ。すみません先輩、私はスミレには戻れません。霞を死なせて夢を奪ったスミレには。彼女を責めないでくれ。それほど彼女にとって現実は辛いんだ。君たちは僕の作った現実に疑問を感じここまでやってきた。けどね、僕が救いたい人々の中にはもちろん君たちだって入ってる。そう、君の幸せのためにも僕の作る現実を受け入れてはくれないか。まだ分かり合えないか。その子をどうするつもりです？どうもしない。ただ君たちのそばには置いておけない。彼女が霞であることを望む現実、その現実を受け入れられない君たちとは。そんな悲しいことを言わないでくれ。その言葉は彼女の居場所を否定することなんだぞ。居場所ね。彼女だけじゃない、君たちの居場所でもあるんだよ。僕の現実を受け入れない君たちと分かり合いたい。君たちにも願いがあるはずだろ。僕ならそれを叶えられる。幸福な現実を見せてあげられるんだ。話すだけ無駄だな。今はそうみたいだね。そうなると力で分かってもらうしかありませんね。
暴力は気が乗らないけど。綺麗事も言っていられないか。二人でやると準備はいいね。足引っ張らないでくれよ。主の慈悲を拒む愚か者。雑魚が、お前と話してる時間はないんだよ。足りぬ。こんなものでは消せ。ち、しぶとい野郎だ。消せ。勝者多数だ。受け入れろ。身を委ねるのだ。前座の分際でごちゃごちゃと。ジョーカー、あいつを黙らせる。援護しろ。許さん。行くぞ。最高の気分だわ。あっけないな。即席にしちゃ悪くないね。まだ続けます？これ以上は話し合い無意味だと思いますけど。残念だよ。一度時間をくれないか。僕が言葉で説明するよりも実際に今の現実を見てきてほしい。きっと君の仲間たちも幸せに過ごしているはずだよ。それはできない。さっきも言った通り、彼女は霞である現実を望んでる。彼女がそれを望む限り、今の君たちのそばに置いておけないよ。彼女に危害は加えない。これだけは約束するよ。心配せず、僕の作った現実を見てきてくれ。そうすればきっと何が正しいかはっきりするはずだよ。おとなしく飲むとでも？悪いけど無理にでも飲んでもらう。逃がしたか。深追いは禁物だね。一旦戻ろうか。